じゃあ違う人にしようかな。みんな待ってくれ。
だよ。耐えれるかな、あの体重。どうしよう、迷う。お兄ちゃんなりたい人、はい。お兄ちゃん候補は、お兄ちゃん候補。お兄ちゃんなりたい人。今日お兄ちゃん候補来る人って怖いもんな。じゃあ早く押すから。どうしよう、違うの、初見ばっかりでさ、選ぶの難しいんだよな。どうしよう、うーたんおすすめ言って。うーたん、こいつなら面白いぞっていう。あー、うーたんか。ミニマメさんやん、もうびっくりした。知り合い。じゃあ下さんと痩せついてマジでステージ登れんとかな。はい、じゃあそのままでお願いします。すみぎ、お兄ちゃん、やっと会えたね。もう何年ぶりかな。いろんなところお兄ちゃん探しに行ってたんだよ。私大阪も東京も石川もまさかマーカル星にいるなんて思わなかったよ。通りで探しても見つからないわけ。でもすごい運命みたいだね。だって今日はクリスマスイブだよ。こんな日にお兄ちゃんに出会えるなんて、きっとサンタさんが少し早いクリスマスプレゼントをコズリンにくれたんだ。お兄ちゃん、私ずっとお兄ちゃんのこと待ってた。そんな目も知らないで眠い。そんなことないよね。お兄ちゃんだってずっと会いたかったでしょ。私お兄ちゃんのこと考えなかった日なんてなかった。だって小さい頃も今もずっとずっと大好きだから。ねえお兄ちゃん、お兄ちゃんも本当の気持ち言ってほしい。コズリンのこと今でも好きだよね。ありがとうございます。いいお兄ちゃんのおすすめ、うーたんのおすすめ。ちなみにあのうーたんお姉ちゃんなんで、順番的にお姉ちゃん、弟、その妹になるんで、あの姫兼姉なんで、これからお姉ちゃんって呼んであげるんだよ。あ、そうなんだ、関係ないです。お姉ちゃんちょっと待ってください、プレゼントがあります。はい、お兄ちゃんになった証に、はい、ちゃん、これコズリンのお兄ちゃんですって書いてある名札をプレゼントします。はい、これ下げてアンブレラ。はい、お兄ちゃん、お名前は何ですか。ミニマメです。ミニマム、ま、め、もう一回言って、めに。ミニマメ。ミニマメ、あ、びっくりした。ミニマメって、どこがミニマメなんやろ。どこがミニマメ、ミニマメ、豆なの。豆、豆なの。一緒、ピスタチオさんちゃうか。はい、じゃあ、今日のお兄ちゃん、ミニマメって言うよ。みんなで呼んであげよう。せーの、ミニマメ。言いづらくない。ミニマメ、言いづらいよね。改名した方がいいよ。はい、そしてもう一個プレゼントがあります。いつもね、コズリンの情報の書いてある、あの、看板をプレゼントしてるんですけど、今日はラスト名古屋のラストまんまる戦ということで、はいちゃん、まんまる戦の皆さん、2019年ありがとうでした。これからも妹よろしくお願いしますっていう、兄の言葉を背中に掲げて、今日はお家まで帰ってもらおうかなと思います。じゃあみんなにね、妹がお世話になりましたって、いっぱいちゃんとお礼言っといてください。ごめんなさい、代わりに。わかった？はい、分かった。はい、じゃあ降りていいよ。お疲れ様です。拍手。あ、ここお兄ちゃんの席ここなんで、ちなみにこれ後ろにかけて、それの方が写真撮りやすいから、お兄ちゃんフリー素材なんで、皆さんいっぱいお写真撮ってツイートしといてください。ということで皆さんもですね、コズリンのこと妹やと思って気軽にコズリンって呼んでください。せーの、コズリン。誰これ、大丈夫ですか。え、お兄ちゃん声出してないよな。大丈夫、声出る出る。そうなんや。じゃあもう一回お兄ちゃんだけ入れ直しします。コズリンって呼んでください。せーの、コズリン。はい、優しい。マイクも向けてあげた。ありがとうございます。ということで次の曲の準備します。コズリンですね、YouTube やらライブやらですね、失礼いたします、申し訳ありません。プロ野球選手名で歌ってみたっていう替え歌をしてます。
なので今日は、2019年最後の名古屋はぜひね、この後いっぱい盛り上がっててほしいので、みんなが知ってる曲をそのプロ野球選手名で歌いたいと思います。よいしょ。ぜひ気になった方は後で個人のツイッターのプロフィールに YouTube の URL 貼ってるんで、ぜひ見てください。こうは大丈夫かな、失敗しそう、いけるかな。よし、それでは聴いてください。プロ野球選手名で歌ってみたで、初恋サイダー。いつもやれくぼ今いずれたまにゴンザレス入れとかにないから。アイスナンバーワン、交通費大事なんで、以上、コズリンこと